はい、皆様おはようございます。こんにちは、こんばんは。スタジオみかん所属の放牧系 VTuber 羊が皆様とガーティックフォンで遊んでいきたいと思います。グッドモーニング、グッドアフタヌーン&グッドイブニングエブリワン。VTuber 羊アグラザビロンギングとスタジオみかん。I would like to play Gartic Phone with everyone ということで、しばし待たれよの時間ですね。これは人が集まるまでちょっと待ってます。告知を出しながら待ってます。一応いつも通りガーティックフォンやるときは参加条件があって、過去に参加された方もしくはメンバーシップにご加入済みの方となっておりますので、ご承知おきください。はい、コメントにも書きました。ということでちょっとね、人が集まるまで告知でも見ててください。はい、私は静かに待ってます。もふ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 、江戸川さん、ウェルカムハロー。さっきぶり。カモンカモンガーティックフォン。待ってね。私がいつも通り、よいしょ。どうするんだっけ。いつも通り久しぶりだからちょっと待ってね。とりあえず江戸川さん、ディスコードにリンクを貼りました。よろしくお願いいたします。まですが、人が集まるまでちょっと自由時間、フリーダムでやっていこうかなと思っておりますよ。よいしょ。どうしようかな。ディスコードのサイズうまくできないな。調節できないな。これをこうすればいいのか。なるほど、パソコンオンにします。オッケー。よいしょ。こうしましょう。よし。ちょっと待ってね。いいよ。誰も来てないから。いいよ。それまで私は告知をずっと出し続けています。あと水分補給もしながら静かにのんびり待っております。でもあんまりのんびりしすぎちゃうと私眠くなっちゃうからね。今日はしっかりご飯食べましたよ。お昼ご飯食べましたよ。余計眠くなっちゃうね。なんかあれだな、ピロンって言ったら画面切り替えてもいいな。
2、3人集まればいいな、どうかなっていうところですね。水分補給をしましょう。こんにちは、ふらり立ち寄りました。ことたかさんいらっしゃいませ。今日は何をお召し上がりなのでしょうか。美味しいものに違いない。いつも通り。なんだろうな。ことたかさんもスナイプできないんだよね、いつも。メンバーシップ当たらないんだよね。コンシェプめいさん、フラワまるちゃんいらっしゃい。さっきぶり。ロースチャーシューかな。チャーシューのせた野菜たっぷりあんかけうどんを作りながら押す高評価プチ。また美味しそうなもの高評価ありがとうございます。キラキラさせていただきます。準備できてなかった。せーの。キラキラありがとうございます。絶対美味しいやつだ。相変わらず可愛い。ありがとうございます。入りました。熱いのかな。コンシェプ内から尽きた青木さんいらっしゃいませ。さっきぶりでございます。力尽きた。どうしたの青木さん、どうしたの何があったの。江戸川が入ってきた。江戸川がいるからちょいあれだね。どこ行っちゃった。私ジェネラルに入ろうか。そしたらお話できるからピロン。よし。また変なとこしてたね。江戸川さんが入ってきたら私ミュート解除しようかな。本イラスト完成したのでしばらくは充電期間です。お疲れ様でした。Hello. Hello. Hello. Hello World. あにゃ。江戸川。キツさん。はい。お元気ですか、キツイ様。大丈夫だよ。お元気ですよ。ナイス。
ナイス、ありがとう。よし。江戸川さんが入ってきてくれたので、ではじゃないな。まだ2人だから、江戸川さんの傑作でも書いててもらおうかな。おお。一人で。心を読んでたですね。読んでた。とりあえずそう傑作でも書いててください。いいよ。だが僕、そう。何？決意様がやってください。僕はできないからね。なんで？始める。傑作モードを始めるには僕はできないのです。決意様が始めなきゃね。あれできる。あれできない？始まってない？もう始まったのです。始まったのです。ありがとうございます。はい。あにゃかわいい。あれ。羊さん眠い。それか体調悪い。いや、ご飯食べたから眠いです。うん。まるちゃん。眠いのよ。ちゃんとご飯食べたの。あと2、3人。あと2、3人増えたら、いつものあれをやっていきたいなと思っております。さすがね。ね。パイナップルさん、いいねをしてくれてたよね。スタンプをしてくれてたけど、寝ちゃったかな。相変わらずエドさん、その辺の留学生より日本語うまいって。誰？青木さんが褒めてるよ。おー、照れるね。いっぱいご飯食べれて偉い。ありがとう。お、そうだ。眠いな。眠いですか、決意様。とても眠いです。ダメですよ、こんな時間に。そうなんだよ。パイナップルさんです。どこに？はい、今入りましたね。パイナップルさん、ウェルカムハロー。ヘロー、パイナップル。そうだな。あと数人。もう少し人数が集まったら、いつものプレイスタイルで遊びたいと思います。っていうのをパイナップルさんに送るにはどうすればいい？ここにいいや、ぽい。ここはまだ始まってないので、なんで？パイナップルが、いや、もう探していたんだですね。そうか。パイナップルが、まだ書いてない？江戸川が。まだ書いてない。ほんと？まだ書いてないの。じゃあ、パイナップルさんも傑作書いててもらおうか。そう。じゃあ、ちょっと完了にしちゃうね。なんか書かなきゃダメなんだ、これ。待ってね。ウェイトよ。羊が1匹、羊が2匹。
ちょっとこれ裏で今やってるんですけど。傑作ですね。保存します。保存しなくていいよ。じゃあ、パイナポーさん、いるよね。傑作。ちょっと待って、パイナップルさんが言ってた。ちょっと待ってください。今アイスクリームを、買っています。まあ、なんでしたっけ？ちょっとアイスクリームなんとかで。ちょっと待って。どこ見ればわかる？チットチャット。チートチャット。おー、アイスクリームじゃなくて、これは、下ネタかな、下ネタかと呼んでいいかな。まあ、とにかく、イメージを見せることをやっています。多分。イメージ。どういうことだ？チットチャットのノギフ。アイス買いに行くよ。うん。どういうことだ？まあいいか。どういうことかな。とりあえずこの状態でまたちょっと傑作をやり始めておいて。うん。そうね。では書き始めてくださいませ。そういえばメロンブックスの件おめでとうございます。ありがとうございます。うん。でも罠に気づいたんですよ。今朝ね、罠に気づいたの。メロンブックスの店舗、お店もしくはメロンブックスの通販で購入した VTuber スタイルじゃないと投票ができないっていうことに今朝気づいたの。大変だよ。もうお寿司さんがコンビニで朝一買ってくれたのに投票権ついてなかったってなっちゃって、あれ羊さんはやっぱりバズって人気者になりたいの？人気者アイルランド親善大使への第一歩だよ。足を踏み出したいのよ。その一歩を踏み出したいの、私は。ただいま。おかえりパイナップルさん。おかえり。フリーダムドローイングタイムだよ。だからそうぜひね、皆さん応援してくださると嬉しいのですが、たまにこういうねイベントしてね、自己肯定感を高めていかないとね、私死んじゃうからなんて言うんだろう。大変だよ、本当に。いろんな意味でね、いなくなっちゃうのは悲しいでしょ。そうね。だからまあね、少しずつでも小さな一歩でも踏み出していきたいと思いまして、いろいろ考えてはいるんですよ。さすが羊様。ありがとう。なんかねですね、これ。メロンブックスってなんで江戸川さん知ってるの？なぜだろう。なぜだろう
そうまあ、している有名？いやいや、まあ、確かになんとなく有名なサイトですが、している先生があそこに、うん。作品が売れまああ、す。なるほどね。江戸川さんの知ってる先生がそこで売ってるのね。そうそう。自己肯定感高めるのはいいけど、羊さんは元から美少女じゃん。声も性格も見た目も可愛くて絵も上手くて頑張り屋で最高の推しだよ。ありがとう、青木さん。青木さんにすごく、首が折れてしまった。首がすごく褒められる。そうそう、たまにそうやって褒めてください。たまに褒めてもらえないと私はスンってなっちゃうから。少しでも配信ができないとスンってなっちゃうから。ね、昨日久しぶりにできて、ちょっと回復したけどまだ済んだからさ。デリケートな羊だから。デリケートな羊。そうだよ。ベリベリデリケートよ。これでもかってぐらいデリケートよ。私も将来のことを真剣に考えないとな。青木さんも頑張ってて偉い。みんな頑張ってて偉いんだよ。私はまだまだだから本当に。支えられて生きていられる状態だから今。ね、それ。なんてみんなに支えられて生きている羊ですから。そうそう。そうそう。本当にそう。羊を生かす会生かしてください。メロンブックスのはまだ候補者だから全然候補者に選ばれただけだから。そうまだ決まったわけじゃないからね。アンバサダーとして決まったわけじゃないから、そんなにまあ一歩は大きいけどきっかけとしてはね、まだ本当にそれだけだから。難しいよね、大変大変。
大変だよ、本当に。もともとどれだけ、なんて言えばいいんだろう。どれだけの人脈があるかとか、人とのつながりね、どれだけ活動できているかとか、そういうのも含まれちゃうから、高いですね。ハードルがね、本当にね、高いよね。私はほら、野良羊っていうのかな。田舎羊だから、まうん、あ、やってみればだけでいいですからね。まあね、別に。うん、あんまりプレッシャーが抱えてなくてもいいのです。そうだよね。やること、選ばれたこと自体が喜ばしいって思えればいいんだよね。そうそう。アンバサダーである以上宣伝力が求められるからね。そうなんだよね。まあアンバサダーね。1ヶ月間のアンバサダー、田舎羊でも通用するっていうところを見せてみたい。選ばれた時点で宣伝になってるからプラスありがとう。ありがとう。そこからいかにどうやってさらに宣伝していくか、そういうことを求められている。江戸川書いてる？なんとかね。なんとかパイナップルさん書いてるかな？書けてる？ささああ、欲しいですね。どうかな？パイナップル、do you are drawing something? パイナップル。パイナップルさん書いてますか？書いてますか？ Yes。あ、イエ Yes ス。と答えた。オッケーオッケー。ナイス。ナイスナイス。さすがパイナップル。さすが。僕はただ、何？この言葉がご存じないね。シットポスト。シートポスト。シートポスト。そうそう。僕はただシットポストを書いています。何それ？ちょっと、まあ、あんなに悪い言葉ではなくて、だが、なんでもいい。うんうん。なんでもいい。なんでもそうそう、些細なことと意味します。ミームとか。なるほどね。これは、そうそうそう。
嫉妬ポストではありませんと答えた。結局、熱狂的なファンがいれば何冊も買ってアイドルの CD みたいにいっぱい応募するのでしょうね。あー、なるほどね。そういうもんなのか。熱狂的なファンね。でも、本だからね。うん。貢ぐのもバランスよね。私は石油じゃないからね。まあね。みんな無理しなくていいよ。無理のない範囲で私の応援をしていただけると嬉しいです。あれ、今フリータイムだからね。ビデオにするか。まあ。うん。これはどうぞ。でも多少は無理せんと羊さんいなくなっちゃうやん。それこそすんや。そうそうそう。いなくならないように頑張ります。なんだろう。あんまりね、負担をかけてもいけないリスナーさんに。それは私のなんて言うんだろうね。それは不本意なのでね、いなくなってしまうの。みんなで楽しく遊んでいきたいっていうのが本音だから。ユノスさん元気かな？元気かな？そういえば、ヨノフさんがまだ来てないですね。そうなんだよ。ユノスさん来てないの。元気かな？そうになっちゃったかな？大丈夫かな？まあ、知らせが出してないからね、きついさ。出したよ。出した。だが、それは、うん。普通の知らせでしょ？普通の知らせ？ディスコードと、ちょっと待って、今、新しい知らせやります。新しい知らせ。これやないか。だからバランス難しいって言ったの。まあね。難しいよね。石油王がいたら、まあ、解決だけど。
難しいよね、いろいろ生きるって。V の世界はそうなんだよ。私はそう思ってる。なにどうしたいや、なんだ。あ、エボリはやらなきゃ、そうそう、エブリもやらないとダメでしょ。あ、そういうこと知らせが届いてないからそうね。いうことなのそうそうそう。そういう感じなんだ。まあ、多分ね。いや、でも、どうなんだろう。ちゃんと行くのかな。そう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 。デビューしたから、デビューしたらいつかは引退がつきものだからね。そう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 。そうそうそう。今から引退のことを考えてはいけない。うん。そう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 。悪い言葉ですよ、それ。引退宣言ですか。私は今のところ大丈夫なはず。今のところはね、うん。そう。今のところ、今までのね、お仕事のちゃんと貯蓄はそれなりにしてたつもりなんだけど、病院のね、治療費とかね、お薬代が結構かかっちゃったりね、お猫様とかね、やっぱりあれだから生きるためには大変だよ。なんでも、なんて、なんでも何でも起こるには、どんな状況でも僕は友達ですからね。ありがとう。ありがとう。どうなっても友達。そうだね。そうそう。先のことを考えるということはそういうことだよ。羊さんのウェイトがでかいだから大丈夫よ。今のところ大丈夫よ。本当にありがとうね。うん。三井さんが引退したらね、うん。少なくとも僕からが、もうきつい様がビットブリじゃないから、もう話しかけないんだよ。そんなことは絶対やらないからね。僕からそれはない。そまあ、きれ、ついさんから、
それは悲しすぎるよ。だって友達なのに。そうそうそう、僕は絶対な、そんなことをやらないので。ありがとう、ありがとう。そうだよ、みんなも友達なんだよ。いいこと言うね、江戸川が。今のところ、そこは深く考えちゃダメです。大丈夫、大丈夫。うん、大丈夫、大丈夫。引退したら連絡手段がないからな。X があるじゃない。X。ディスコードにもね。そうだよ。ディスコードもあるし。ディスコードアカウントを消せないでくださいね。引退したら。引退しない。今のところ。それがダメなんだよね。それが。大丈夫だよ、大丈夫だよ。大丈夫、大丈夫。大丈夫、大丈夫。大丈夫、大丈夫。私はもうかけたけど。人が増えれば嬉しかったな。嬉しかったな。パナポさん。何ですか？エルモ。水分補給。誰か入ったの？誰か入った？多分。そうですね。カセさん、リリアナさんじゃない？誰でしたっけ？リリアナさんじゃない？あれ？リリアナさんですか？ちょっと待って、自己紹介のとこ見てきてみ？見てきたら。すみさんがよければね。待ってね、見てくる。リリアナさんじゃなかったっけ？にゃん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 。もう出たのです。残念。出ちゃったの？出ちゃったの？幻でした。リリアナさんでした。幻。リリアナさんでしたら、多分悲しするですね。だってリリアナさんが日本語チャンネルがあります。知ってるのですか？知ってましたですか？知らない。そうです。そうなんだ。仲良しなんだ。いや、Twitter アカウントのデスクリプションにそれは貼っておいたのです。自分の。なるほど。そうなんだ。なるほどね。だから秘密がバレてじゃないからね。これは誰でも知ってることができるのです。なるほど。あまりこういう話は良くないと思っているけど、心に迷いがあるままでは真剣に押せないからね。私のわがままだけど、心に迷いがあるままで。どっちの？私の？青木さんの？どっちだろう。ちょっと水分補給する。確かに。よし。水分補給。ただいま。私の羊さん大丈夫かなっていう心配事。そっちの心配？私の羊さん大丈夫かな？引退しないかなってこと？やっ
やらない後悔よりやった後悔だよ。やるからには全力でやる。です。パイナップルさん、江戸川さんはどこまでかけた？僕ですか？まあ、今何パーセント？何パーセントから、これは、そういう映画ではないですね。なるほどね。ちょっと待って、もうすぐ終わります。いいよ。ゆっくりでいいよ。パイナップルさんどうかな？パイナップルさん何パーセントドローイング？フィニッシュド。何パーセントドローイング？何パーセント？ただ一つ言えることは、羊さんは私にとって大切な人ということ。しんみりしてる。青木さんありがとう。歌は広く浅くだけど、人間関係は狭く深くの方が好きな羊です。はい。だから、たとえアイルランド親善大使になってもこの関係は一生だよ。いいこと言った。そう。パチ。書き終わりました。今は別のプロジェクトに取り組んでいます。Oh no. 次のプロジェクト消しちゃったのかな？不思議ですね。不思議だね。パチ。で、その親善大使って何なの？よくわからん。よくわかってないけど、アンバサダー。アイルランドの羊アンバサダー。ざっくり思ってる。ちょっと咳出そう。ちょっと咳してくる。咳が聞かせてください。ダメ。羊さんの色がの髪の色がどんな色ですか？髪の色？そう。なんで？見つからないね。羊さんの髪の色がいつも何の色よくわからない。なんで？不思議な色ですからね。不思議？今別に配信見てもらっても大丈夫だよ。だが、プライマリーコローが何でしょうか？金色ですか？カラー？そう。何色だろうね、これ。何色だろう。そういうところだ。何色それ？ピンク？クリーム色。クリーム色。だからクリームの色がどんな色でした？ピンクか。ピンクじゃない。ピンクじゃないね。黄色い。なんて言うんだろうな。何色って言えばいいんだろう。もともと私はあれだったんだよ。シルバー寄りだったんだけど、何色って言えばいいんだろう。ちょっと検索してみよう。色見本で。色の名前。
カラーコードで言えばいいのかな。あ、待って待って、変なとこ飛ばされた。ちょっとよくわからんけど、いつもの羊さんで安心した。いつもの、いつもの。いつも私適当だから。何色、蜂蜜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 、炭鉱、何色だろうな。蜂蜜色、終わりましたね。僕はあ、終わった？そう終わったのです。シパイナッルバーから、プルがどうだろう。あ、どうだろう。シルバーからゴールドにランクアップしたのね。いつの間にかね。蜂蜜色ってことにしましょう。うん、そうしましょう。蜂蜜色です。うん。まあ、金髪ではないね。金ではない。パステルカラーかな。パイナポルさん、フィニッシュフィニッドロシュ。ーイング。Yes と答えあ、ていイエス？ました。オッケーオッケー。そしたら、ちょっと待ってね。準備してくるね。えーっと。プーさんカラー？そう、パステルプーさんカラーだよ。クマのプーさん。あいたたたた。あいたたた。ピロンって言ったら、シーンチェンジします。お、したわ。おオッケ三ー。井さんの傑作が楽しみですね。そんなに期待しないでくださいね。よし。では、私の傑作を、とくとご覧あれ。って言っても普通のイラスト描いたんだけどね。どれどれ？どれどれ。おー、マリオです。かわいい。保存。保存。いや、本当は江戸川さんの顔にしようかと思ったんだけどね。まあ、豚の顔ですか。いつもマリオ。おー、あの影が、もう、三井さんの特徴ですね。あの影が何か見えてるらしい。気のせいだよ。気のせい。だから、実は三井さん、綺麗な線画ですね。ありがとう。次、江戸川の傑作。いろいろ書いてる。まあ、なにちょっと待って。一体何が。映画のポスターですね。あ、なるほど。そういうこと？そう。なんか、早尾先生がドラキュラになってる。早尾先生じゃないのこれ。
なんとなくですね。うん、私にはもうそうしか見えない。私もいるけど、真ん中誰だろう。知らない人であすね。あ、別に誰がもないですね。どんな名前でしたっけ？ナース？ゾンビの映画ですね。ナーゾンビ？スですね。ゾンビの映画。やつがいる。そうそう。ゾゾンビの映画って何があったかな。思い出せない。あ絶対これい持ってるよね。持ってるよ。で、そうね。まあ、今度ははパイナップルの映画見ましょう。あ、あ、放送します、放送しま保す。存保存。今放送した。パイナポルさんね、検索。おお、ちょうちん細あかいの。んこうだ。魚。魚。待って、パイナポルさん一回消しちゃったんだよね、きっとこれ。いや、これはただの魚ではないですよ。これこれは、はさか、さ、魚の背中。深海魚だよ。深海魚。なんて言うんだろうおお、これはあれだね。あれだよ。肉を食べれば不死身になるやつ。人魚人魚の。だって、おお、深海魚ってなんて言うの？深い。ー、ディープシーフィッシュ。フィッシュ。フィッシュ。うまい、うまい、うまい。深海、深海、深海、深海魚。ディープシーフィッシュ合ってるじゃん。ほんと。さすがひつい様。フォローだね。最近 Google 先生と友達になれた。エンデージャーフィッシュ。Anglerfish. アングレアフィッシュ。Anglerfish. アングレアフィッシュだって。名前。さすがね。よし。じゃあ、保存した？あ、ご存知ます、ご存知ます。ちょっと待って。ちょっと待つのです。イエス、パイナップルさん。したのです。それ、ディス。もう放送したのです。オッケー。まあ今3人だけど、とりあえず、いつものやつやっちゃう？いいよ。やっちゃおう、いいよやっちゃおう。やっちゃおう。パイナップルさん時間大丈夫なのかな？聞いてみるかな。うん。パイナップルさん、there is no time for sleep ready in your zone, man.何？ It is not yet time for sleep. You are fine with continue in this. コンティニュー OK？ コンティニュー。ネクスト。はい、OK。はい、ナイス。大丈夫。なんて言えばいいんだ？いつものやつ。いつものやつ。そうそう。ピカチュウね。大丈夫。OK。ナイス。ピカチュウね。ピカチュウ。ピカチュウ。ピカチュウ。ピカピカ。ピカチュウ。ピカチュウ。なぜな僕は、これはね、太い線が選ぶときが、みんなが、細い線が選ぶ。だが、細い線が選ぶときがみんな太い線が選ぶ。なんてことだ、これ。なんてことだ。いつも江戸川さんは細い線を使う気がする。
たとえ火の中、水の中、草の中、森の中。これはまた大変になっちゃうね。あ、そういえばカオスさんいないね。らしいですね。体調悪いのかしら。大丈夫かな。心配ね。心配。私いつも心配になっちゃうから。ピカチュウだったわ。一応。ピカチュウ、ピカチュウ、ピカチュウ。ピカチュウだったわ。よし。よし。ね。にゃん。時間がない、時間がない、時間がない。時間がない。緑がこれ、これ。ハリアップ、ハリアップ。まあ、これでいっか。これでいっかって諦め。いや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 。いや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 。あららららららあららら。あれれれれ。あらららあらららららら。あららららら。よし。イエス。おー。やばくない？あ伝わるかなこれは。
なんて、なんてことを書いてるのですか、きついさん。なになに。私は何もしてません。私は何もしてません。本当かな。うん、ほんとほんと。本当かな。まるちゃん、まるちゃん。あ、そうか、そうか。かけ忘れたよ、さっき。あ何何あ、かけ忘れちゃった。しまった。しまった。しもった、しもった。やってしまった。なぜだよ。韓国の方いらっしゃい。はい、ウェルカムハロー。アンニョンハセヨ。マニャメイズ羊。ニハオ。ニハオは中国じゃない？そうね、中国です。Nice to meet you. Nice to meet you. Oh my god. ダメですよ、きついさは。何が？ちゃんと。ちゃんと書いた。そうそうそう。ちゃんと書いた。つもりだったんだけど、つもりだったんだけど、私は間違えた。うん。ごめんなさい。謝る。素直に謝る。ごめんなさい。もういやいやね。これは大丈夫、大丈夫。ダメだなぁ。ピカチュウあんなに書いてるのにさ。まさかね、そうだよね。リンコシップメイサンフラワー、黒にゃんこさんいらっしゃいませ。ガティックフォンで遊んでおります。よければ参加 OK でございますよ。黒にゃんこさんはメンバーシップ入られていますので。いついさんいるのですか？いるよ。あ、ちょっと、なんとなく停電がありましたですが、インターネットは死んでないでした。よかったです。よかった。悪い人ですね、僕が。僕は悪人ですね、僕は。悪人？何書いたんだ？なんでもない。何書いたんだ？出先でスマホなんだよ。お絵かきは大好きなんだけどね。スマホか、残念。スマホでもできるのかな？そうですよね。スマホでもできます。僕は、貸してやりましたよ。これ何？なんだろう。何を見ていますか、きついさん。これ何？これ何？何これ？何者？足やよね、これ。これはなんだ？なんだろうなこれ。
もう、これかな。めでたし、めでたし。めでたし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 。どういうことなの？これは一体何なんだ？何なんだ？一体これは本当に何なんだ？この色じゃないのかな？こっちなのかな？こっちなんだ。こっちなんだ。なーにこれ？なーにこれ？本当になーにこれ？大変ですよね、きついさんのところ。ね。ね、これ、江戸ガガじゃないの。江戸ガガがやっている気がするな。まさか。まさか。ちょっとこうしとこう。なーにこれ？なーにこれ？本当に。時間ない。なんだかわからない。本当になんだかわからない。大変ですよ、きついさんの。大変だよ。大変すぎるよ。なんだここは。なーにこれ？なーにこれ？本当に。ダメですよ、きついさま。これ絶対江戸川さんだよ。これ絶対江戸川さんだよ。いや、そんなはずがないですよ。じゃあ、マイピカチュウからね。マイピカチュウ。どれ？どれ？見せて。ちょっと待って。待てない。トトロ。パイナップルさん、なんかまた乗り物に乗っている。車だ。うまいね。うまいけど。江戸ガガビキニプラネットから戻っておいで。
まあ、ビキニなし方がいいですか、羊さんにとって。毛玉は毛玉だから。いや、これピカチュウ、ピカチ本当にはトトロだと思っていました。ュウ。ピカチュウです。ピカチュウ。ピカチュウその色ではないんだけど。うん。私ね、そうなんだよ。ほっぺたを赤く描き忘れたんだよ。それがね、痛手でしたね。ケラチュウ。ケラチュウだけど下はトトロなんです。トトロと、なんだろう。なんて言うんだっけ、こういうの。なんて言うんだっけ。アンセルですね。あ、日本語で。アンセルではないかな。なんだっけ、やばいピカ。ミゲルさんウェルカムハロー。やばいピカ。おの、マイピカチュウ。僕も。うん。まあ、パチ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 。保存して。保存しました。はい。美味しい保存します。確かに。保存しました。ネクスト、江戸川さんのピカチュウね。あ、かわいいぞ、かわいい。ハロウィンピカチュウだ。ハロウィン。違ったんだ。ひどいね、皆さん。ひどくないよ。羊さんが E メール。これ絶対江戸川さんだと思ったのに。あれパイナップルピカチュウ。かわいいじゃない、いいじゃない。ハロウィンジャックオーランタンパイナップルピカチュウ。かわいいじゃん。なんとなくバランスもいいし。私は好きだよ、これ。保存してください。保存しました。はい。いいと思います。very nice。very nice ドローイング。いいね。最後、パイナップルサンドピカチュウ。ニャースだよ。ノットピカチュウ。パイナチュウ。パイナチュウいいね。ニャースだよ、これは。ノットピカチュウ。なんか強そうですね。強そう、ちょっと待って、ミミズ。ミミズがいる、ミミズ。まさか。ミミズ侍。最近流行りなの、ミミズ描くの。いや、そんなことや。そんな。ニャース。ニャースって英語でなんて言うんだろう。日本語だとニャースなんだよね。なんだ。そのポケモンの名前ですか？そう。ミャオスっていうのかな。ポケモンのことはあまり知らないからね、僕。知らない？もう、そんなような名前でしたっけ？ニャース。日本語ではニャースなんだよ。日本語。合ってるんだ。日本語。
かわいい、かわいい。いそうだもん、こういうポケモン。掛け合わせて。猫とネズミ。猫とネズミが合わさってしまった。よし。ネクスト。あ、パイナップル何さん。が食べたいですか？何にしよう。パイナップルさん何時まで OK なんだろう。パイナップルさんの時間がわからない。カナダって。もう考えます。one more。そうそう、one more。one more time。one more time。パイナップルさん。もう一つできる。何か書きたいものあるかな？パイナップル、do you want draw something special? お返事待ち。いいえ。いつも通りプレイしてください。難しいね。でもとりあえずこれ保存したかな？保存しました。はい。どうしようね。ドラえもんか？ドラえもんか？のび太か？のび太は難しい。難しいって絶対。ドラえもんだって。パイナップルさん。お風呂の必須か。よく知ってるね。ドラえもんでお願いします。ミャースだし、そう。ニャースね、ニャース。Google 先生もそう言ってたのよ。コンシェプ、メイさん、フラワーさん。ドラえもんが大丈夫そうですね。もう始めるかな。お寿司さんいらっしゃい。Hello、お寿司さん。Hello。変なの出た。江戸川さんとパイナップルさんがいる。そう。ドラえもん書くよ。ドラえもんだよ、ドラえもん。ドラえもんってどんなんだっけな。これはひどいドラえもんだ。江戸川さん、江戸川さん、パイナップルさん。バイお寿司さん。こんなんだったっけな。
くりした。びっくりした。何？ドアが、開いた？ガセがドアを閉めたのです。ガセが。バタン、バタンって。バタンバタンバタン。それはびっくりするよ。怖い。ホラーだ。そうそう。なんか、よし。すごい羊様。そうですね。よし。よしじゃなかったわ。よしじゃなかったよ、全然。結構手抜きした、今回。ドラえもんが書きやすいですからね。まあね、バランスがちょっとあれだけど。おー。レアちょっとバランスが難しい。体、トルソ。ドラえもんって結構ずんぐりむっくりなんだよね。ずんぐりむっくりっていう言葉を多分江戸川さんは知らないと思うけど。Say it again. ずんどんなぐり言葉でしたずんざんぐり。むっくり書いたら調べる。ずんぐりむっくりなんて言えばいいの？方言の可能性もあるんだよね。いや、これでいこう。さすが羊様。待ってね、調べるわ。よし。なんつんだよ。
背が低くて太っている様。おお。ショート&ファット。ずんぐりむっくり。おお、なるほど。あ、違う。しょ。待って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 待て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 ない待てないかな待てないかなよし。いやいやええー。これはどうすればこれはまたまた江戸かがでしょこれはそんな発想がないですよ。わかるんだよ私には江戸いや、川さんまさか。江戸川さんの線の太さでわかるんだよそんなに割れてるのか。うん江戸川さんの独特のこの線の太さだが、ここには線の太さが制御できないですね。どうやってしてるの？下にあるよ下に線の太さ出てるよだが、4回にしかないでしょ線の太さ。5個ある5個5個にしかあるでしょ、うん、それでもうわかるんですか？だってだいぶ違うものおお、私が選ば1つ目と2つ目だいぶ違うからね皆さんがどっちが選ぶのか普通に。私は2番目を選ぶねよくだから僕にも2番目が選ぶんだけど。あれじゃあ違うのかなまあ、今回が、パイナップルさんが1番目選んだからね。あ、そうなの？じゃあパイナップルさんか。パイナップルさん。僕はそれは従いだけですね。従うだけ。私も従うだけだよ。私も2回目以降はその人に従うまでだよ。またそういう何いついつもが何を見ていたんだ。いや私今日ちょっとあれかもダメかも。なぜ？発想力がアイデアがなんかねなんて言うんだろう。ドラゴンクエストとかドラゴンボールとかそっちの方に行ってしまって思考がどうしてもね
してもなんかね、それっぽい悪役の尻尾を描いてしまう。なんだそれ。わかるかな、わかるかな。フリーザとか。そうですね。そうです。仕方ない。そういう時もあるのです。そういう日もあるのです。残念ながら。ああいう日ですね、ついさんも。どういう日どういう日いやいや、今言ってた日でもちろんですよ、それは。もちろん。そういう日なんですよ。うん、そう。どういうこと？いや、どういうことかな。私も分かんない。とりあえずおかしいってことだけ。今日はちょっとおかしい。ああいう日です。うん。しょうがない。まあ、始めろだまんす。ドラえもんだよね。ドラえもんだよね。ドラえもんだよね。うん。そうそうそう。ドラえもんだったはずなんだよ。よし。マイドラえもん。おー、かわいいかわいい。ありがとう。かわいすぎるんだよ。かわいすぎるんだよ。おー、なるほど、これでした。飛んでった。何これ。どうなってんの。飛んでたんだけど、ボーン。フライング。フライング。おもちゃ、あれ、これは、あれだね。あれ、人気ね、中国のおもちゃですね。あ、中国。でも真ん中あたり、あれだよ、ワイン開けるやつ。みたいな。うまいけど。うまいけど。面白いね。前にしか進まないけど。おかしいな、ドラえもんってこんなんだったっけな。かわいいからいいや。かわいいから OK。まあね。ナイスナイス。ベリーナイス。ナイスドラゴング、パイナップル。ナイスナイス。パイナップルさんと映像化が。ナイスナイス。ありがとう、ありがとう。パチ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 。パチパチパチ。よし。じゃあ、ネクストね。よし。ネクスト、江戸川がドラえもん。また侍になってる。耳ついた、耳つ。エレファント。これちょっと僕にはね。悪魔に出るやつだね、これ。マンモスかな、マンモスかもしれないな。いや、でもいいんじゃない。また中国のおもちゃになったのです。ケンタウロス。ケンタウロス侍。ケンタウロス侍ドラえもん。いいのでは、これいいのでは。
いいね。うん。いいね。多分いいね。私、ビッグライト持たせた。ライト持たせた。スモールライトかもしれないけど。右上のミミズがポイントですね。私は見逃せなかった。おお、さすが。目のシャリンガンが持っていますね、羊様。だっているもん、ここに。ここにいるもん、ここに。サムライブームなの、江戸画が。多分ね。多分、今日はサムライブームなんだ。そう。ナイスドローイング。パチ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 。パチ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 。よし、ネクスト、パイナップルサンド、ドラえもん。おお。ダース・ベイダー強そうですね。ドラえもん、ないね、ドラえもん。ここにないのです。ドラえもんいないんだけど。いないんだね。ダース・ベイダー。ダースベイダー。ターミネーターじゃないですか。ドラえもん、何ドラえもんネートル。ターミネーターの方なの？そう、ターミネーターだよ。私はダース・ベイダーだと思った。どこに誰でさ、顔だけで。あれ持たせたい。あれ。なんだっけ？ダース・ベイダーが持ってるやつ。なんだっけ？ビームセーバーですか？ライトセーバーだ。そうだ。ライトセーバー。そう。持たせたい。初行。ターミネーターの方だった。ててん。下にはフリーザだね。フリーザーかな。そうだね。モンスターが生まれてしまった。これどっちかっていうとポケモンの方だよ。そうね。ドラえもん。どっちかというと悪魔だね。そうだね。ドラえもんどっか行っちゃったね。あら、パチパチ。まあ、これはこれで面白いから。よし。パチパチ。保存します。保存しました。はい。まあ、Thank you very much な、パイナップル。ありがとう。どうなんだろうね。Have a nice night。ナイト。だってメキシコもナイト。さよなら。パイナップルさん、Good night。ゲームありがとう。おやすみ。Good night. I hope you have sweet dreams. おやしぽめ。サンフラワー。パイナップルさん、Go to bed。何それ。なんだろう。何か送られてきた。なんだろうね、これ。どうしますか。聞いてませんですね。ユノスさんが。そうだね。確かに。ユノスさん。チャオスさんです。カウスさん、ウェルカムハロー。
羊さんこんにちは。チャットこんにちは。体調が良くなったようで嬉しいです。Thank you very much. How are you? How are you? We play Gartic for now. Let's join. Do you want to join, Kausu-san? Now, Pineapple さん go to bed. なんて言えばいいんだ？タイムアウト？ジョインアウト？ちゃう。なにPineapple が It's sleeping now. Goes to sleep. ゴーストスリープ。いや、ことじゃない。Go to sleep. Go to sleep ね。Go to sleep。いつい様が何が食べましたね、今日。食べてない。変なもの食べてないよ。どうかな。ちゃんとしたご飯食べた。よし、水分補給をしましょう。おう。パイナップルさんワニを送ってきたんだ、これ。そうね。カウソさんですね。残念ながら、参加できませんそうですね。参加できません。Oh no, oh my god. どこどこに書いてある？どこYouTube チャットですね。チットチャット？いや、YouTube。YouTube。配信のチャットです。目が覚めてオーブンに食べ物を入れたところです。これから食べ物食べるって言ってるけど。どうしようか。また傑作を書くか、どうするかだよ。いいね。いいよ。傑作いいよ。面白い。わかった。じゃあ、ちょっと待ってね。傑作。人が集まるまでちょっと。傑作を書きますが、ちょっと待ってね。その間に、私は告知を出しておきましょう。何書こうかな。何でしょう。参加できるまでには少し時間がかかります。OK。I'm wait. 何書こうかな。人が集まるまでっていうか、人が入るまで。参加条件もう一回貼っといた方がいいかな。いついさん次第ですね。
じゃあもう一回貼っておく。よいしょ。あ、ウール。やめて。うん。今、ひついさんが、2番の線の方を使っていますですか？2本の線？そうそう。いや、どんな太さの線が？左から2つ目。えやっぱりね、僕は変だね。変だね。なんよし。だろうね。もうかけたの？いえいえ。ちょ、ちょっと待ってね。猫を呼んでいます。猫。猫は呼んでいます。うんうん。はい、戻りました。おかえり。誰？ひついさん？はい。あ、いたいた。いるよ。聞こえないでした。ちょっと心配した。ちょっと心配した。大丈夫だよ。
すごい自由に書いてるけど。いいね、ひつい様の自由さ。自由に、本当に、書きたいものを書いてる。さすがひつい様。いやー、難しいな、難しいな。何が何が書くのが難しい。そうね。あらら。しまった。今、しまった。そうだよね、そうだよね。うん。全然違うもの書いてるからね。違うものなんてありませんですよ、ひつい様。あるんだよ、あるんだよ、あるんだよ、それが。よいしょ。いやいや、ひつい様が選んだことなら違うものわけやない。こちらこそは、ちょっと。こちらこそ。何これ。何これ。いや、傑作楽しみだな。消しちゃう。消しちゃう？そうそうそう。消しちゃうのはい。あー。
なんか違うんだよね。なんか違うんだよね。難しいな。難しいです。難しい。難しいぞ。難しいぞ。これは難しいぞ。そうね。何書いてるか。だからこっち価値があるものです。だから。おにゃ価値がある。そうそう。最後まで諦めないでください。はい。頑張ります。はい。
海賊王覚えられた？何？海賊王だよ。海賊王。海賊。いやちょっともう忘れてしまったかな。きっとできるよ。思い出せるよ。大丈夫だよ。トミー、メッセージから、この世のすべて手に入れた男、ゴールディ・ロイヤル。彼が死にしたから、いやいや、そこから全然思い出せない。ああ、惜しい。大丈夫。できる。そのうちできるよ。彼が死に際に放った一言は、人々を海へ駆り立てた。俺の財宝か欲しけりゃくれてやる。探せ、この世のすべてをそこに置いてきた。そう。そんな感じ。男たちはグランドラインを目指し夢を追い続ける。世はまさに大海賊時代だよ。おお、なるほど。私が忘れちゃいそう。難しい。難しい。ついさんは天才ツイだからそんな数がないのです。天才辻ではないのです。いやいや、そんなことは言ってないでください。全然そんなことはないのです。そんな。さーてどうしようかな。ここからどうしようかな。どうしようかな。おっと、間違えた。にゃん。だよね、そうだよね。やめて。
さて、ここからどうしようかな。どうしようかな。そんな。もう終わったのですか、三井様。いや、終わってないんだけど、まだね、右側が空いてて、すごい空いてて、今。右側をどうしようかなと思って。そうだ。あれにしようと。書けるかなこれ。初めて書くから。もう終わったの？エロ画が。終わりましたよ。早い。待って。私はまだ終わってない。いや、もう、三井様のためなら、世界の終わりまで待っています。世界の終わりまでは書かないけども。頑張る。いやー、似せるのって難しいよね。そんなに知ってるわけでもないキャラクターを描くのは難しいね。大変です。そうだよ。なんか今までちゃんと見てなかったけど、こういう花なんだっていうこういう花してるんだって今気づいた。誰？きついさんですか？違うよ違うよ、キャラクター、今描いてるキャラクターが。こういう顔してるんだって。あ、大変。大変？どうしたの？なんでもない。
大丈夫。よいしょ。いやー違うと思うな。難しいな。難しいですね。とても難しい。もう真ん中が一番最初に書いたやつが浮いちゃってるもんね。ものすごく浮いちゃってるもん今。なんでそれを書いた後にこれらを書き始めたってなってるから今。そうね。なるほどね。よくわかんないけどこんな感じなんだろうな。もうすぐ終わるはず。もしかしてもうちょっと四角いのかな。何書いてるか当ててみて。何かな。難しいね。難しいよ。ヒントは普段書いてないようなもの。おー、ビキニ。ビキニ書いてないですね。確かに書いてないんだけど、それは書いてない。なるほど。残念でした。難しいな。ナイスだろう。
あんまり書いてないこと、きついさんといえば。言えばうん初めて書いた。おお。まあ、YouTube の画面が出るからね。だからあれはあれはないですね。あれはってなんだろう。別のことは。変なことは書いてませんよ。えどうだろ書けたかな書けたかなしまった。う。よし。書けたかな書けたかないいかなこれ。ちょっとなんか、やばい、ここちょっと気にならないのかな。もうちょっと、スリムにしてあげよう。でも、ちょっとなんか、よし。書いた。終わったのですか。終わったのですよ。ラストはきついさん。でもなんかね、なんか、今改めて見ると、怪しい。ちょっと怪しいな。もうちょっと目立たせたいんだけどね。まあいいか。どれどれピロンって言ったらシーンチェンジします。何今、はい、ちょっと待ってね。どれだっけ。違いますね。間違えましたね。もう一回。どれ消しちゃったの私。戻ってきた。よし。これとこれだよ。喉に食べ物を詰め込むのは終わりです。川佐さん、イーティングフィニッシュ。お疲れ様だよ。ご苦労様です。よし。お待たせしました、江戸川さん。いえ、そんな数がないのです。私が書いてたもの。じゃあ、どれを先に書いたか当てて。書いた順番を当てて。私は、でも途中から言ってたから。順番一つではない。二つのことは書いてますですか。三つ書いた。三つどうやって人間じゃない。人間だよ。羊でしょ。羊だよ。だからまあよくわからないからね。2番から始めるのか。どういうこと。まあいいや、一回見てみましょう。私が書いた傑作、これ。わかるね、これ。順番わかるわ。先生の目がね、
これうまいですよ。うますぎるんだけど。ありがとおお、う。順どうや番、って。順番出てたわ。いや、クリおお、ボー、クリボー書いたんだよ。なんかすごいな。どうやって、これは全部が書いたのですかこの短時間に。クリボー、クリボー書いた後に、なんか、なんか背景寂しいなと思って書いちゃうった。まいね。ありがとう。ありがとおお、う。クリボーにちょっとミッキーマウスのね、ああ、確かに。見てないでした。そこ重要だからクリボーにだが、えっと、背景が目が取られちゃった。背景いやー背景いやーフリーザの花ってこうなってるんだなって思ってさ。うんおお、だからこれはすごいね。ありがとう。起きたらなんかクオリティ高いのがおはようございます青木さん。グッモーニング。パイナップルさんがね GoTo ベトしちゃったから2人で傑作書いてたの。1人1枚書いてたんです。これはちょっとすごいすぎるんだけど。すごすぎる。僕は書いたことは全然、足元が読まないのです。いやいやいこれは大変。やいや結構適当なんだよ。ヌーベイの手とか見ながら書いたけど、すごいわ。ありがとう。そういえば、うん最近で出たばかりアニメが見ましたか先生の上のアニメ。あ、見てない見てない見ておない。ー知らないんだよね、だから中身。なるほど、なるほうん見たの。ど。すごいですわ。あ、すごいね。パチパチパチ。ありがとうありがとう。江戸川がすごい普通にさ。江戸川のやつ見よう。江戸川のやつお母さんいらっしゃい。ハロハロ。おお、入りました。これはダース・ベイダー。違うな。ダース・ベイダーになる前だな。いや、正確に言えば、ダース・ベイダーの先生ですね。先生がそうなの？ああ、そうそう。悪の道に進めた人。その通り。だい Hello, カズさん。ハローハ Hello. ローハロー。レイトタイム。Yeah, it is a little late, isn't it? オッケーなのかな？ Are you okay with that, Kazu-san? You can draw? Yeah. オッケー。Oh, Thank you very much. okay. Thank you. 毛玉かわいいな、これ。毛玉に持たせてるのかわいいな。いやー、ナイスだよナイス。適当なことでしたからいやね。いや、クオリティ高いですわ。ありがとう、あ書りいてくれて。がとうね、ありがとう。かわいく書いてくれてありがとう。よし。じゃあ、何書く？そう言われてもいいことは出ないからね。そう何書こうか。カオスさんが知っているものがいいね。カウスさんがしているものが。ナルトナルト知ってるかな？私もそんなに知らないぞ、ナルト。ナルト。ナルトではないなら。なん遊戯王のことなんでしょうなんだろう。遊戯王のこと。そう。遊戯王といえば、ブルーアイズ。
ブローアイス。ブルーアイズ、ホワイトドラゴン。僕のブローアイスホワイトドラゴンが知らない。知らないけど。なんだろうな。何がいいかな。一回ピカチュウ挟む。いいよ。じゃあちょっと。カオスさん、ピカチュウ。ピカチュウ。Okay? うん。オッケーオッケー。よし。レディー。ちゃんと書こう。難しいね。なぜ笑うのですか？やっぱりきついさんが変なものは食べたね。食べてないよ。食べてないもん。ダメですよ、きつい様。変なキノコを食べてないでください。食べないでください。変なキノコ。めっちゃダメです。その辺に生えてる変なキノコ。もう時間がないのに。もうダメだ。何がやってるんですか？悪さがやっているんですね、きつい様。もうダメだ。恐ろしい羊ですわ。恐ろしい羊。いや、もういいや。時間がない。よし。まだ時間ある。大丈夫。まだ時間ある。
違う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 。びっくりさせないでくださなになになに。い。いや、ちょっとパソコンがトロールしました。あよし。あ。よし。オッケー、オッケー。はい。おー。だろうだろう。うーん。いや、いや、いやいやいや、あ、なるほど、なるほなになになに。ど。もうなんでもない、なんでもない。なんでもない、なんでも。よし、オッケー。さすが羊様。じゃあもうちょっと書き足そうかな。書き足そうかな。すごいわ、すごいわ。って言ってもそんなに書き足すところないんだけどね。
だけんど。だけんど、だけんど。これもうこれで終わりじゃね？にゃー。もういいか。
よしよし。よし。もふもふ水分お補給。疲れ様です。お疲れ様です。まるちゃん、あるちゃん。よし。じゃあ、私のピカチュウからよし。見ていきましょう。どれどれ。おー、さすがですね。さすが。やっぱりそれはでした。お、さすがですね。また、おー、うまいよ。またボールが。これ何ボールなんだろう。いや、特殊なボールですね。なんか、モンスターボールは赤と白だけど、なんだっけ。これは、何ボールだろう。何ボール特殊なボール。ゴールドバールですね。ゴールドないけどね、ゴールド。さすが、さすが。よくぞ。汲み取っていただきました。背景まで入れたんですね、カウスさん。カナイスジョウスさん、バックグラウンドナイスドローイングだよ。はあ。ダース・ベイダー。ダース・ベイダーじゃないけど。なんだっけ。ダース・Oh, I see. ヨーダチュウ。よろち。スター・ウォーズ。スター・ウォーズだ。スター・ウォーズエピソードポケモン。パチパチパチ。パチパチパチだよ、これは。ありがとう。うまいですよ、羊様。とってもうまいです。ありがとう。ライトセーバーめっちゃうまい。ありがとう。いや、パチパチパチ。背景もいいしね。ジョアのセーバーが緑色だけどね、赤色がアコニンの色ですからね。あ、そうなの？ヴィランにも使わない色です。そうなんだ。でもしょうがないね、ピカチュウだから。しょうがないですね。よし。ネクスト、エドガガズピカチュウ。ちょん。なんかかぶってる。かわいい。おー。あ、ボール持ってる、ボール持ってる。おー、かわいい、かわいい。うまいですわ。うまいですわ。なんか、ケダマさんの枕がこんな形だったとしたら、絶対欲しいですね。ふわふわだよ。フラフィー、フラフィー。フラフィフラフィオール。フラフィオールだからね。かわいい、かわいい。ナイス、ナイスだろ、みんな。ナイス。ナイス。いやー、でも重そうだね。頭重そうだね。鎧だ。まあ。強いだからね、このピカチュウ。ピカチュウ。だから首が細い、首が太いですからね。あれか、毛玉を捕まえようとしてるのかな。まあ、多分ね。キャッチング毛玉か。モンスターボールでこの毛玉を捕まえたんだ。おお、面白い物語ですね。でもモンスターボールには入らなかったんだよ。入らなかったの。毛玉大きいから。
太いですね、毛玉さん。大きい毛玉は入らないの。もっと運動しないと。ナイスドローイング。パチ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 。よし。で、次。ネクストカオスサンドピカチュウ。何書いたっけ？あ。おー、かわいいかわいい。かわいかったんだよ。そう、かわいかったんだよ。おー。そう。かわいかったの。またなんか書いてる。なんかいる。いや、気のせいですよ、気のせい。なんかいるぞ。いやいや、気のせい。気のせいだよ、気のせい。かわいいピカチュウ。ミミズ。ナルトか。ナルトかな。いや、忍者だからね。忍者。これ誰書いたの？まあ、ミソでしょ。まあ、いたしですね。イタチ。シャリンが何でした、そのグループが名前、暁のメンバーの中には、イタチにしか持ってないですね。シャリンガン。なんだっけ、サスケしか知らないんだよね。サスケはシャリンガンじゃなかったっけ？いや、曖昧などんな名前でしたっけ？サスケの一族は誰でも。なんだっけ？なんとか。そう。一族はシャリンガン持ってるんだっけ？そう。なるほどです。いや、このピカチュウかわいいな。ピカチュウかわいいな。かわいい。ミミズはさておき。ミミズはさておき。よし。パチパチだよ、パチ。ハートフルピカチュウだよ。ナイスドラウィング。アンドミミズ。よし。ネクスト、どうしようか。今日、どうすればいいのかな。こんにちは、ふらり立ち寄りました。ことたかさんいらっしゃいませ。あれ3時間ぶりです。コーヒーゼリー作りながら遅高評価欲しい。コーヒーゼリー好き、私も好きです。ありがとうございます。キラキラさせていただきます。キラキラ、ありがとうございます。スリーピングタイムかな？どうかな？誰にとって？カオスさん、エドガが。僕はまだいけるですね。カオスさんが、you can continue with this, or it's time for a sleep. Oh no, I'm fine. Oh, fine. Nice.いいですね。大丈夫です。大丈夫。何買おうかな。何買おう。いつも通り可愛い。ありがとうございます。知らないなら、僕が送ってもいいでしょうか？はい、どうぞ。書き換えキャラがあります。ちょっと待って。今すぐ見つかります。今のうちに水分補給をしよう。
ー、オッケー。うん。もうすぐ見つかります。ちょっと待って。あ、待つ。あ見つけた。あ、見つけ今すぐた。送ります。はい。ちょっと写真を撮ります。撮ります。Take photo. Now. 何何？なんでもないよ。なぜこんな時間。ちょっと待ってください。なぜスマホが。スマホが、何？壊れた？いや、もうすぐできます。にゃんにゃんにゃん。なぜが出ない。載せられない。やった。何が来るかな？どうもじゃん。にゃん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 。ちょっと待つよ。いいよ、全然待つよ。見つけた。あ、見つけた。やっとね。よし。なら、今度はディスコードに入ります。で、送ります。ディスコードどこだ？お待たせしましたね。チットチャット。チットチャット。チットチャットの方がオッケー。楽ですからね。うん。チットチャット。2つのイメージが送ります。2つ。I'm gonna send the image of the characters that we will draw in the sheet chat and in the server of Discord. なんだっけこの前書いたぞこれ。なんだっけ書いたぞ。なんだっけ書いたよね、確かにこれ。書いたことがあるんですね。なんだっけグリームは違う、それプニルだ。なんだっけ私が書いたとき何書いたんだっけあれ。ちょっと見てきていい？いいよ。僕はね、とっていいだ。カオスさんが知らないんだけど。私も知らないけど、しまった。グリム。
転生したら第七王子だったので気ままに魔術を極めますだ。そうそう。そうだ、書いた。あ、どっか行っちゃった。これは書いてもいいでしょ。いいよ。いいよ。It's fine this character, カウスさん。Yeah. Nice. 待ってね。私もちょっと待って。手元で見ておきたい。よし。オッケー。よし。じゃあ、レディー。レディー Very. オッケー。よいやー、難しいぞ、これ。いや、そんなことないですよ。クリス様天才ですから。だってどこまでが首かわかんないもん。いや、ね。もっと大きいです。もっと大きい。もっと大きい。もっと。なんかそういえばグリムの声優さんがメキシコに来ましたね。あ、そうなの？そうですよ。何僕は、遠いところでしたからね。僕は行きませんでしたが、残念に。何で行ったんだろイベントですね。う。イベント。あら、残念。行けたらよかったのに。まあね。北海道みたいに、北海道に行くみたいに遠いところでしたからね。できませんでした。ああ、なるほど。そういえば、はい。気になってることがあった。おお、何あのね、私のビデオで、カオスさんがうまく見れてないものがあるらしくて、おお、そそれをれの問題が、他の人はどうなんだろうなと思って。何のビデオですか？歌ってみた。おお、カオスさん、Did you find out that case my video? かな。僕今書いてるからちょっと翻訳できない。まあね。グリーンちゃんが可愛すぎるだから、線の、マインドがきついです。難しいね。これ、女の子なの？
まあ、どちらでもないだと思いますけどね。まあ、男の子かな。私は男の子のつもりだった。これは、ひどいわ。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 こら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 。こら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 。おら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 。違う。違う。おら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 違う。違う。全然違う。全然違う。ごめん。難しいからね。すいません。難しい。どこが体か見極めないといけない。いないよ。なくなっちゃうよ。足。何かの上で乗せれば。乗せれば。なあ。にゃ。いや、いいね。うん。何事？何事？何？どうしようもない。あらま。あらま。どうしようもない。どうしようもない、これは。よし、オッケー。だって書くところがないんだもの。書くところがないんだもの。頑張れ、羊様。これ以上。
下の人に任せよこれは。任せるにしかないね。うん、もう任せるしかない、本当に。書くところがないよ。書くところがないよ。どうしたのきついさん。書くところがないよ。そんなはずがないですよ。よし。ああ、ダメだ、今日書けないよ。今日書けない。大変ですわ。大変ですわ。そうだよね、そうだよね、そうなると思ったんだよね。そうだよね、そうだよね。まさか。何？何？今日書けないよ、今日書けない。おお。全然いない今日。そう。なんだこれ。
時間切りですね。いやー。な。全然いなかった。やめましょう。よし。グリム。マイグリム。いやー、グリムの色難しかったな。そうね。うん。見てみましょう。こっち。おー、かわいいかわいい。さすがきつい様。いやー、でも間に合わなかった。間に合わなかったんだよ。またなんか下に書いてる。いや、そんなことないですよ。何か書いてあるけど。まあ、確かにね。それ系の小豚ちゃんみたいな体型してるけど。そうね。いや、でもな。ヤギ。いや、ヤギと豚ですね。ヤギと豚。キメラなのか？キメラだね。だからやっぱり、きついさんの可愛さが半端ないですね。グラデーション。ありがとう。いやー。パチバランス OK。ナイス。パーフェクト。下に何かあるけど。ネクスト。パチ。うまい。うまい。パチ。江戸川が。よし。うまい。いや、できません。最後まで書けませんでした、3年。おー、うまい。おー、これは完璧ですね。完璧だね。きつい様。あ、ごめん。首がちょっと切れちゃった。いや、そんなことはないですよ、きつい様。完璧ですわ。ありがとう。よかった。完璧ですわ。ナイスドローイング。ね、ナイスドローイング。いいね。背景と、ね、バックグラウンド。地面あるのいいね。ちゃんと。おー、そうね。うまいですわ。江戸川さんはこっち向きの顔描くのが多い気がする。そうね。パトリシャさんがそう言ってたですね。あ、ほんと。僕の顔はいつもが同じところを見ています。それは悪い癖です。悪い癖。私は逆なんだよね。私逆描いちゃうんだよね。描きやすいのね。あるもんね。ナイスです。パチ。いいね。いいね、うまいですわ。うまいですわ。よし。ラスト。カオスさん、グリム。おー。イエス。それだけ可愛いんだよ。かわいい。だって書くことなかったんだもん。おー、うまい。いや、書くことなかったんだもん。うまいですわ、うまい。いや。やっぱりさすがきつい様。Totally valid.
Yes. Yes. いや、no。前の方がうまかったい気がする。やいやいや、そんなことないですよ、きつい様。書けなかった。やっぱりこの単に時間に、そのカイジさんを書いてくれるのか、そちらはきつい様。カイジだって分かってくれた。よかった。まあ、それはわかるでしょ。カイジ以外に誰がそんな顔がしてるんだ。いや、もうちょっと時間あればちゃんと書いたんだけどね、前みたいに。おお。まあ、それでもうまいです。ありがとう。パチパチパチ、かわいいグリも。キュートだよ。あー、よし。そうだ。よし。途中で話してたけど、カオスさんの私のビデオがうまく見れない問題。おう。うん。その問題があるのですか？あるんだよ。どこだっけ？それこそチットチャットに言わなかったかな、私。8 Hey, 月 before we get going on the next one, can I answer? You asked me a question about the music video. I didn't mean to. Yes. I didn't mean to ignore you there. I was trying not to make a crap drawing, but. So you have a problem reproducing that video? Well, when I was watching it, a kind of like robotic automated voice was talking over. Oh no. Was talking over music. Oh no. おお、それは翻訳機能じゃないかな。Almost like something was trying to translate what she was singing. Oh, that it is a problem of Hitsuhi, or it is a problem of with your device, Kausu-san, because I remember that lately that function was uploaded in YouTube, but it is not a. I don't Yeah, I remember kind of figured well. it was something on YouTube's doing. See, I do not. Yes. I do not remember well, but I think that it is a problem with the settings of the video. 翻訳機能の問題かもしれないですね。新しい翻訳機能、YouTube の翻訳機能。翻訳まあ、なんかあるのかな？確かに、ボイスで翻訳する機能があるんですね。最近の YouTube。あ、そうなんだ。だからそれはカウスさんがコントロールするものだと思います。羊さんではなくて。ああ、設定があるんだ。そう設定、確かに。僕、まあ、確認してないんだけどさ、なんとなくそんなことは聞いていました。ほんと。あら、なんだろうね。スン。治るといいんだけど。ちょっと待って。確認してみます。確認。はい。おお。そういえばスマホがもうあと少しで電池切れですね。それは良くないです。バッテリーが。どうしますか？
música el video de esta ne. そう。あ、これか。だが、どんなビデオですか？リンクがあるのですか？載ってるのですか？リンク。あ、リンク貼るよ、じゃあ。あ、どこに？チットチャット。ディスコ、あ、チットチャット。江戸川のとこに貼ってあげる。お願いします。はい。待ってね。でもあれだ。バッテリー切れちゃうといけないから。まあ、あと少しで持ちます。まだね。多分これだったはず。リンク取得。江戸川。アウチ。いや。なるほど。なるほど。ポチった。今ポチッとするの。おー、確かにありますですよね、その機能。あ、そうなんだ。今を見れます。これ聞いて。あ、なんか言った。ほぼ聞こえないですね、ひついさんの声。あ、そうなんだ。なんだろう。もう一度言うね。ほら。ほら。やだな、それ。これですね。聞こえた？聞こえたのですか？聞こえてないよ。聞こえなくていいよ。聞こえなくていいよ。おなんとかクラスって言った。まあ、だが、まあ、その問題ですね。まあ、ひついさんが、これは、これは、消せる、できるだと思いますね。消せる？この翻訳機能。いや、ビデオではなくて、ビデオセッティングが、ボイスで翻訳機能が、あれ？そうなの？何の言葉でしたっけ？オフする。オフする。いつも翻訳してないんだけどね。そうね。多分自動的に活動したですね。なんだと、どこだWell, I want 説明してみますね。It was a problem with the settings of YouTube. There is a function for translate the video with voice, and in the settings in the top corner, and you have to disable that function to hear the voice of Hitsugi without that problem. Yeah, I can see that now. I don't know why it did that on my end. Because none of her other songs that I've watched and listened to have done that before on much. Maybe it's because her on my end the video tags and everything are in English, so maybe it was trying to the titles in English, it was trying to translate the music to English. Well, maybe it was for that function, but you tried to deactivate it to deactivate the function. Yeah, I've got it turned back to original. なんかあったぞ。
But that's fine, right? Do you want to hear the original song, right? Yeah, it's So you solved the it's fine. problem. Yeah, it's fine. Nice. 問題が解決したみたいです。あれそうなの？あれそうです。今なんかやってみた。Yeah, it's 三井さんがjust fine then. 私がなんかやってみた。なんかあった。見つけましたですか？なんか設定されてた。初めて見た。まあそれは問題でしたね。かな。もう一回。one more カオスさん。please listen this video だから大丈夫ですよ。もう大丈夫？もう解決したですね、前から。じゃあいいか。OK。It's fine. OK。よし。Sorry for bothering you and for warning you about it. There's no problem, and thank you very much for the time. No problem. No problem. Everything is fine. OK。よし。解決した？もう解決したですね。それみたい。よかったです。まあ僕の英語が、日本語よりが雑ですがなんとなくそんなことは分かりました。それは分かりました。もう解決したです。よかったです。よし。じゃあちょっと遅くなってしまったので、これでディスコード一旦終わりにしますか。ディスコードとガーティックフォン。そうですね。すごく楽しいでした。ありがとうございます。It was really fun. Thank you very much for your time, カウスさん。カウスさん、エドガーがThank you. Thanks for having me. Thank you very much. またね。ありがとうございますね。ひつい様、すごく楽しいでした。こちらこそ、ありがとうございました。See you next time. バイバイ。バイバイ。よいしょ。ちょっと待ってね。パ。そうしたら、一回ちょっと待ってね。よいしょ。まるちゃん。よし。ということで、来てくださった方々、ありがとうございました。楽しい時間を本当にありがとうございました。また明日は普通にお絵かきするかもしれない。調子が良ければ、またちょっとリハビリ歌ワークするかもしれないし、何をするかは決まっておりませんが、遊びに来ていただけると嬉しいです。よろしくお願いいたします。アンバサダー候補の件、フレグランスの件、ブースのグッズの件、もろもろ応援のほどよろしくお願いいたします。それでは皆様、Thank you for coming to this streaming and please come visit us again. See you next time. おつしぷめ。サンフラワー。ということで、またね。バイバイ。ふみさん。またね。
ロセさんのプロブレムだよ。See you next time.